はい、皆様お待たせいたしました。今ちょっとクレーンゲームの方に景品を投入してる最中でして、その間にですね、今ちょっと時間ができましたので、実際に私たちがこのクレーンゲームどんな感じなのかをこの画面上でちょっとやってる人を見たり自分たちでやったりしながらしていきたいと思います。やってみたいと思います。ドヤついとしちゃった。ドヤつい。ちなみに大井さんとミオヌン、これやったことあります？ないです。でもさっき見た感じすごい面白そうで、一回だけやった。そうそうそう。ミオヌン、普通のクレーンゲームは結構やる？クレーンゲームはさっきも初音ミクのネンドロイドとか書いてたけど、ミクが大好きすぎてクレーンゲームを見るとやっちゃうので、ゲームセンターに近寄らなくなりました。お金使いすぎちゃう。取れないのにお金入れ続けちゃうので、私これなんかヤフオクで買った方が早いだからそこはじゃあそこは違うんだよ。そこはこういう感じで、あ、今画面に見てみて、今視聴者の店員に言わなきゃ、店員に店員に何回やっても取れないっすよ。ちょっとじゃあ説明していきましょうか。これ今実際に私たち見てる画面です、はい、そしてここにプレイ予約ってボタンがあるんで、うん、ここ今予約してます。これちょっと順番待ちになるんで、あ、だっちゅう予約枠がいっぱいあるため予約できませんでした。皆さんありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうなの？あ、じゃあでもそれだけ、ね、俺たちの出番がねえじゃん。ないか、まあ、一緒に眺め取れた人いるのかい？え、でもこれ さっき何個か、今2個しかないですよ。何が多分これ、ね、景品は、お、ほんとだ。DVD セットを、うん、多分今取れるんじゃないですか。奥に DVD セットって、あんな奥のものが、いや、えこの丸いの取るんですよね、おいさん。いや、丸いのに入ってんの、何か丸いのに剣が入ってる。あ、そうなの。機械剣が入ってて、多分 DVD セットがって言ってる。あ、言ってる。あ、じゃあ、あやって 前に押し出してみんなでこうやるやつだよ。高原クレーンゲームできんのかって、できるよ。すでに3個取られてるって、もう。嘘、マジで。ありがとうございます。結構ハイペースでじゃあ。これであれだな、きっと。きっとあれだな、設定が甘かったんじゃないか。あ、今日だから500名予約していただいたから、ありがとうございます。DVD3 が取れたってよ。あ、おめでとう。すげえな。あ、効果さん取れたとか言ってる。すごい。マジか。すごいザクザク取れてるじゃないですか。いっぱい宣伝してもらってる分、なんかこういうとこで返してもらわないと。実際プロの人にも予約できた。予約できた。予約できた。プレイ予約足立ができたそうです。ただどれぐらい前のか。予約5なんで、あと5できます。自分もセットさん取れましたって、マジかよ。すごい。すごい早い。いいですね。いいです。いいですね。真似です。みんな操作が。操作があれだな、慣れてない人もいるだろうな。これね、多分彼はこちらですよ。これね、カメラの視点とかもね、多分変えれるんですよ。それだよ、下2個下。これね、そういうのもできる。そっちが横、そっちが横。すごい。ほら、真横真横。あ、そういう。いやでも僕ら競技選手は、クレーンゲームの競技選手は横から覗かないっていうルールがあるんですよ。ない。いや本当に、いや違う、本当です。本当に。はい、いやマジでクレーンゲームの大御所たちは。横から見ると怒りますよ。え、なんで？こうやって覗き込むのやんないですよ、みんな。距離感測っちゃいけないですか？いや、それマジで。いや、俺ら競技選手はこれって当然やるもんだと思ってます。違うんですよ。皆さん知ってました？大井さんはクレーンのなんか競技会に属してるらしい。本当にこの競技選手は、あ、これ取れそう、取れない。これ奥に出しちゃったんで。え、これルリカさんやったんですか？やってないよ。あ、私まだ予約中だもん。じゃあ今のはちょっとダメなんだよね。いや、ちょっと奥にやっちゃったんで。あ、プレイ予約なんかできてなかった。あ、なんでやねん。なんでやねん。いや、なんか人数が多すぎて。予約中。嘘、嘘、さっきから弾き出されちゃうんですよね。人が多いんですね。どんまい。あれ、これ画面変わっちゃったよ。混み合ってるためですよ。あ、じゃあ接続が切れちゃったんだ。あ、混み合いすぎてて。更新してみて。更新どこ？予約どこじゃなくて。くるってしたやつ、くるって。くるっていう矢印。左上のくるってしたやつ。これなんか、いや、私は分かってないけどね、遠隔がね。ああ、そっか、遠隔ができてない。すいません、その苦労は、その苦労はさっき私も知ってるはずでした。弾き出されちゃった。あ、ダメだ、予約できない。しばらく長い。なるほど。じゃあみんなでお話ししましょう。クレーンゲームの思い出語りますか。そう、クレーンゲームの思い出語っときましょう。今まで撮ったもので一番すごかったもの、クレーンゲームで。
あ、ザリガニとかありません？最近ちょっと前、ちょっと前ザリガニが来るね。生き物のやつありますよ。私ね、あれはね、ちょっと心が痛んで、心痛めますね。できなかった。なんか伊勢海老とかある？そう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 、食べるのもあるし、ペットとして飼う用のやつもあるし。ザリガニなんてちっちゃい頃川で釣りましたよ、普通にクレーンとかで。ハーゲンダッツハーゲンダッツ取ったんだ。ハーゲンダッツで、ハーゲンダッツってさ、そもそもアイスでさ、そもそも普通のより高いじゃん。はい、俺そのハーゲンダッツを、その高いハーゲンダッツを10倍ぐらい買ったよ。コンビニで買いましょうよ。2000円ぐらい買った。ハーゲンダッツの2000円ぐらい。そんなに溶けちゃいませんか？グリーンティーが食べたかったのに、クッキークリーム出てきちゃった。これ2500円ちげえよって。今私こうホームページのどんな景品があるか見て。高いの取ったよって。マジで取ったの？すごい、すげえじゃん。今ね見てるんですけど、あ、私このすみっこ暮らしロングピローってやってほしいです。可愛くないですか？じゃあそれ今その宣伝したで、ちょ、それは後にしない。今これにしないと。足立それ今これにしないと。自由すぎる。足立一緒に他のやつ見ちゃった。私今自由全然できません。接続できない皆様こちらをみたいな。こちらここのトレ、今回のコラボ企画以外にもいろんなね、うん、あるね、あるんで、はい、じゃあこっちパイの実とかも、すごいですね。ダメか。そうなんです。いやでもそれだけ皆さんにやっていただいてるってことなんでありがたいです、ね。うん、そうやね。本当に。しかももうこんなにすぐゲットしてもらえるなんて。いけます。あ、なるほどね。それぐらいの角度から攻め込むやつね。これ奥行きでちょい奥、ちょい奥で。これいいじゃないですか。これいいんじゃないですか。ちょい奥からの。これ。で手前すぎるとプッシュしちゃうから逆に。奥から何回かかけて取る感じだよこれは。うん、でもこう予約してる人は多分1回しかできないんですもんね。あ、そうか、多分ね。だからみんなで力を合わせて、それはみんなで力を合わせないといけないんだよね。力を合わせて誰の時に落ちるみたいな。ラスボスを倒すためにみんなで削るって感じなんだよ。あ、すごい。これカメラのアップとかもできますよ。ほら、なんかあのゲームみたい、うん、あの1から数字出て30いったらダメな人。あれ、ちょっと違うな。え、何？3の倍数でおかしくなる人。違う言ったことは分かる。多分言いながらこれダメだ、人に伝わらないやつだって気づいて、うん、うん、そうだな。まあいいや。まあいいや。一応持ち側があると、まあ、球体でね、それをクレーンで取るの。来たか、来たか、横していきます。おっと、これは、お、いいね。こういうことだわ。かなり前に出した。これを 3,4 人やって、そう、うまく、そう、出せた人が勝ちみたいな。それが一瞬持ち上がるんで、それを奥に、あの手前にコロコロコロってできる。うん、あ、でもすごい、閲覧50人ぐらいの方が見てくださっています。ありがとうございます。ありがとうございます。大井さん、分かってる、分かってるよ。競技選手なんだから。競技選手。え、でもじゃあやっぱり一番いい頃合いの時に予約したくないですか？でもそれはこんだけの予約の、うん、その難しさ考えるとできないから、うん、みんなでそれはもう恨みっこなしで、みんなでやってってやるしかないんだよ。でも3日間一応できますからね。ただ景品がなくなるまでなんで、うん、でもなんか噂によると別に私たち、私以外の大井さんとミョルの景品も、うん、大井さんとミョルが良ければ投入できたりする。あ、全然構わない。あ、早い。せっかくなんか、うん、そう、罰ゲーム的な意味合いになってるけど、せっかく用意したらもらってほしいなっていうのが実はあったりします。まあ、じゃあもしかして大井さんとミョヌンの景品も取れば入れてほしい人、教師教師のって、のっていう人が多かったら、のあれにはリリカマジうるさいの。私結構気に入ってるんですよ。あ、のいっぱい来た、のが来た、のが来た。じゃあ入れるしかないかな。入れるしかない。いや、これコメントがね、コメントがあとね倍ぐらいいかないと嫌だな。コメントが、さすが、コメントがあと倍ぐらいいったら考えてもいいよな。最速最強いったら、いや、もうちょっと欲しいな、コメント。これコメント数を大井さんが指定すればいいんじゃないですか。いくつまでコメントが伸びたらっていう。最低4000ぐらい欲しい。4000、こっから4000まで伸ばしますか。いやいや、弾幕を起こし、みんなでやって10時までの放送。いや、みんなやりゃいいだけだ。あと45分です。欲しがりさんですよ、これは。じゃあ、ミオ君がその間に出たら、これしょうがないよ。ミオ君は、じゃあ例えば、あ、そうしましょう、そうしましょう。で、大井さんの時には4000とか、どうですか。ミオ君は3200にします。じゃあ、じゃあ今3200でピタッと止まったら、ピタッと止まったら、それはそれであり。大井さん、4000超えると大井さんが台に入るとかあるって。王さん俺のことが欲しいのか。じゃあさ、うっかりコメント5万超えたら大井さんと一日お泊まりお泊まりお泊まりで5万ってなんだよ。
5万さすがに行かないっしょって言って行ったら、ね、みんなやってんの？だいぶみんなやってんの？今ね、緊急決定まとめると旦那子3200、コメント数が3200いったらミオヌの経費分すげえんだけど、もう一瞬でさ3000もう、もう一瞬で2800だって 4000までいったら大井さんので、はい、5万までいったら、5万までいったらもうみんなここまで来たら5万目指すしかないです大井さんぐらい5万って5万って人狼でも見たことない。ちなみにそれを予約したの？予約ずっとあの多分ね5がいっぱいで押しちゃうとこれなっちゃうんですよね。そうなんですよ。ダメっぽいの？そうなんです。もう皆さんやっていただいてありがたいですね。ありがたいですね。あ、やってやって。あ、今の人いけそう。これなくなってたら笑いません。取れてた。こう戻したらないっていうね。え、コメントどうですか？コメントどうですかね、今が。あ、でもすごい勢いで伸びてます。今3081。これはちょっと4000はあっという間にいっちゃいそう。やっぱこれみんな5万を目指してますよ、この勢いは。ほとんどもうなんか変換すらしてない。ちっちゃい小文字のいいとこ。トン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 って。皆さんそれいつの間にか寄生虫は食らわないように気をつけてください。これでもミオヌンの言った？ミオヌンのはあもうちょっと早いな。3164。すげえなコメント。いやもうタガールの景品はもう出すしかねえな。あと30個目で私の。あ、もうなんかじゃあ行ってそう。もう言ってる間に行ってそうだね。いいよ。はい、あと20個目。大したあと10個目。ないぞ、10から。あ、もうこれはいく。あ、いいよ、イエーイ。ミオヌンの景品取り付けて。私のも誰かもらってください。せっかくなので。ミオヌンは何でしたっけ？リラックマ、コリラックマシリーズね。コリラックマのボールとコリラックマの結構大きめのぬいぐるみと、あと初音ミクのメンドロイドです。そして4000。え、文吾葵、高原さん、私が出た DVD 撮ってねって。文吾、これ文吾本物？本当ですかね。まあ俺の大好きな文吾、文ちゃんの方が広告出してくださったんですよ、文吾。え、やばい、ありがとうございます。あ、明日俺男文豪って呼ばれるの嬉しいんだよね。言われたことあるんですか？よう喋れるからさ。すごい。あ、偽物なの？あ、偽物。いやでも本物じゃないの？あれ取れば止まっちゃった。皆さんもせっかくだからいろんな名前を語っていろいろ言っちゃってください。プレイ予約に失敗しました。いや難しい。みんなすげえな。取れてねえな。辛くなっちゃったんかな。あ、今プライズ獲得速報とかが上にも出て、ここにね、今です。あ、でもすごい、こんなザクザク取れるもんね。スタイリッシュヘッドホン。ほら、すごいですね。セーラームーンのネプチューンゲットしてる人。ネプチューン。セーラームーン。ネプチューンわかります？え？ネプチューンわかります？わからないわけがない。じゃあ髪の色は髪の色。だから元からも全部。俺はヴィーナスが好きなんだって。ネプチューンの話はどうでもいいの？すごい、スタイリッシュヘッドホンがすごい出てます。はい。ここまで込み合うとはそう予想。ねえ、でも嬉しいですね。なんかあったらびっくりですね。ここまで込み合うと、いや嬉しいしね。あるになってからが楽しいの、セーラームーンって。私はでも無印派ですね。大井さん、大井さん、あ、無印派なの？大井さんのプレゼントまであと650個目。おいおいおい、あ、すごい。あ、本当？はい。あ、美奈子ちゃん、そう美奈子ちゃん、愛の美奈子ちゃん。画面止まってるのに更新してみてください。私ね、普通のポーズできる。やったらでもただ脇隠してるだけ。ちょっとこの間いきなりこれやりだしてちょっと笑ってしまったんですよ。じゃあれだよね。変身ポーズできるよとか言って。脇隠すみたいのいっぱいいるよね。ヴィーナスも脇隠しっぽいってクレッセントピーみたいな。ヴィーナス、それヴィーナスだよね。これヴィーナス、ね、あ、パレバの方、ヴィーナスの方が、パレバの方があれらしいです。何、あの更新をしてほしいそうです。どこ押すの？ん、どこだ、あの画面が止まっちゃってるそうなんですね。大変だな。こっちだ。あ、そういうことですか。なんかクレーン止まってると思って。ジュピターが可愛いって、大きい子だよね。スケバンです、スケバン。あ、ね、
あれマーキュリー、なんか兄弟思いで料理上手なんですよ。そう、料理上手、意外と料理お花が好きなんです。そうそうそう、植物が好きなんです。今安倍からまたこれちゃった。あ、見て、遊戯中のお客様、獅子氷2015女流王座決定戦が取れました。女流王座決定戦取れました。文吾さんがさっき文吾のやつ、あれ名刺くれたからですかね。めっちゃ自分が出たやつここで取るんですけど。女流王座決定戦出ました。すげえ、パチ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 、ありがとうございます。イエイ、すごい、こんなにザクザク出る。すげーな、ザクザクですね、うん、すごい。おすすめとかもある。セーラータカハル、セーラータカハル可愛いらしいですよ。ピッチピチの歩きます、ピチピチの変身シーン、変身シーンレインボーになっちゃうやつやります。あの中にレオタードみたいにして、あれパンツが見えてドキドキしちゃう。決めずに行くとポーズやります。あの安倍さんとかに、安倍さんに代わってお尻だ。なんだよ、それいい、それ面白いのかよ。ちょっとこれ、こんなこと言ってたら本当になんか負け動画に使われそうですよね、そのうち。それが本当だ よ危ない危ない、大井さんのセーラームごっこ。そのうち動いた、はい、動いた。まだ取れてねえぞ、あれまだ売れて取れてねえぞ。皆さんが期待すれば、そのうち多分罰ゲームになってくれます。私はこれ定期的に更新して横から見ちゃおう、うん、これで多分最初の1回ってあんまり操作状況つかめないじゃないですか、うん、でも多分1回でこれ入れ替わり立ち替わりになってるから、ね、ちなみに定期的に予約をしてみてくださいとの、はい、そうことも入ってます。そう、お願いします。できません。頑張れ。あのね、4になった瞬間押せばいいの。だから、もうちょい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 やんないけ。予約が4になったって。そう。いや、もう、あ、早押し、はい、じゃあ終わった瞬間になった方がいいってことですか、これ。わかんない。わかんない。仕組みがわかんない。もう、今わかった。今4になって、ピッて5になったんで、みんなそれわかってる。うん。で、多分閲覧は50がマックスなんでしょうね。なんかさっきから50だから。あ、なるほどね。難しいですね。この感染ね。これまた更新しないとわかる。女流王座取れたって書いてある。おめでとう。ありがとうございます。よかったね。よかったね。私あの景品が入るのはもうちょっと後なんですよね。もしかしたら放送終了後になってしまうかもしれないんですけど、うん、はい、ちゃんと入りますんで。あ、動いた。初めてじゃないです今。ちょっと結構もうだって、ちょっと今コメント盛り上がって、足立さんそこで横にしない、足立さんすげえセンス悪い。横にしない、じゃあカメラをカメラ、そうか。そういうことか。しかも予約をしてねえし。そうか、難しいな。いやちょっとここ面白かった。どこ行くの生放送中に。ちょっとどこも行かないですよ、ちょっとお花畑に。違うクレーンでミオネをゲットする係。あ、そうガーンガーンガーン、くだらないね。お、持ち上がってる、持ち上がってる。あ、後ろでした。持ち上がって後ろ行っちゃったよ。おいさん、今みたいなミオネのイチャイチャもっと拾ってください。そういうの俺やってないんで。私今こちら勝手に一人でキャってしてました。そういうのできた方がモテるんですよ。おいさんこうやって代表一人で冷めてました。俺もあれ、なんで予約そんなのに、あんで今の惜しかったべ。やばい、ここ全員多分血液型が違うんだ。これ多分バラッバラですね、みんな。血液型何型ですか。大井さん B ですよ。大井さん B ですよね。うん、ミオネは、でも B なんですよ。あ、そか、私 O。 BB O。 だよ、今できてたろ予約。早押しに定評のある大井さんの。大井さんのまで500個目を切りました。お、すごい。あ、そういうとこじゃない、あと350個目です。あ、すごい。350個目でありがとうございます。はい、これすごくないです。来場者数とコメント数の比率が、ね、もうそろそろ RM ユニークも一人当たりの頑張りがすごい。ありがとうございます。でもさっきのああいうの見るとテンション上がりますね。あんながチュってなってくれるんだ。 ね、モテるもんなんですね。あの実際ゲームセンターにいたあの揺らすなってやつですよね。そのままそのままみたいな。4になれ、ね、あの4になれ。もう一度、あ、今あん予約中になってんじゃん。あ、予約押せた、押せた。すごーい、すごい、予約できた。よし、あ、すごい。
大石さんやるじゃないですか。さすが最速最強。なぜこれにすぐ気づかない。最速最強すごい、うんうん、なんと私たち次5番目に予約できたんで、アジュニカさんようやく、じゃあ触んない方がいいよ、なんかもしかしたら重くなったりするんで、慎重に、慎重に、そういうの大事だから、大事に育てていく、うん、それ素人のやることだから、予約入っといて触っちゃうとか、素人のやること、うん、今日初めてです。いやマジでこれすぐ、あの競技プロ、あの、うん、そちらの世界の競技プロなので、これなんか私やるみたいな話ですけど、誰かでもこの3人なんか大石さん予約したか、大石さんやってもいい、いやいや、私さんのあれなんでしょ、アカウントなんでしょ、これそうですけど、私だってこれ絶対超下手くそです、いいじゃないですか、別に下手くそ、押しっぱだからね、押しっぱわかる、あ、それ大事ですよね、パチッと押してこうみたいな、いい、ちょっと話聞いて、いい、あの丸を、オレンジ玉をブークイッだから、そしてブーだから、これ絶対に、あの競技プロからダメ出し来るじゃないですか、ここは一応ね、お手本見せてほしいですよね、大井さんに順番来たらクレジット押すんやでって書いてあるの、順番来たらクレジットってどこ、あれだろ、丸うるせえんだろ、予約中の下のあのオレンジ丸、何した私さ、画面下にやって、どこにクレジットあるんだろう、高春やって、高春やってよって、高春やってっていうコメント多いですよ、いいよいいよ、みんな1ヶ月やれじゃん、いやだって時間がもう、次に多分いつ予約押せるか分かんないですから、いいよ、君ら女の子やんなよ、1回ずつ、僕最後でいいよ、高春取って、うんうん、ささうん、あと5人でしょ、あ、予約中のこの上の空きスペースに多分出るの、ね、クレジット競技プロのお手本ね、見たいですよね、うん、まあ、競技プロのお手本というか、うん、順番でしたらここにクレジットって出るので、はい、それを押して、うん、まず横に動かす、うん、ボタンが出ます、動いた確かにこういうのは彼氏が取るもんやで、押してる分だけ、それが終わったら次上に動かすボタンが出るので、ちょっと押した分だけ手前すぎたな、わかる、正面に戻していいですか、これカメラ、いいよ、でポイントがあって、ポイント離したらすぐクレーンも一緒に止まってくれるわけじゃないです、あ、ちょっと時間が少しラグ、そこを、あー、時間差があるんだ、なるほど、この遠隔ラグをいかに掴むかみたいな、30回無料のうちにクレーンラグを、これ PC 画面だからすぐポンって、あの要するに店員さんの手みたいのは出ないで、すぐプって入るんだよ多分、なんかね、いつクレジット今のでさ、いつ何か入る、景品いつ補充されるのって言ってたけど、多分取られたらすぐ補充できるんだよこれ、なるほど、うん、おじさん、でもさっきみたいな、うん、スキーみたいなのは人生でやったことないんですか、うん、ああいうちょっとおふざけ感からのおちゃらけ、何スキー、お前をクレーンでゲットしちゃうぞ、ウィーン、ここくらいスキーみたいなのはやったことないんですか、そういう、ない、いやでもやられて思いました、あれキュンってきますよ、でしょ、でもあれ女の子はされたら相当嬉しいと思いますよ、もうそれぐらいは18歳ぐらいのうちに済ませておくことですよ、あのこの今放送見てる1400人はいいこと聞きましたよ、でもルリカ病院ないないって書いてある、やばいルリカ病院違う、いやこれテンションはだいぶ上がりましたよ、それだって書いてる人男の人じゃないですか、あ、そう女の子はされたら嬉しいです、そう、ちょっとベタすぎるぐらいでいい、うん、というね、多分私ルリカさんにされたからと思う、あのただし好きな人に限るってやつだと思う、え、もしかしてミオネ私のこと好きなの、バレました、え、ごめん、ミオネは2番目でもいい、あ、モモさんがいた、ルリカさんにはモモさんがいた、大石さんちょっとげんなりすぎですよ、このやりとりは現場でしたよ、1ミリも入ってこなくなっちゃった、あー残念、あー残念、いやそろそろ出番まだかなと、そうですよね、今2回目、3回目終わったぐらい、来ましたわ、大石さんのコメあといくつですか、んほら、4000、あ、もうさすがに、あと130コメ、もうすぐじゃないですか、すごい、なんと4000いったら大石さんの経費何でしたっけ、おいだのバーバリーのハンカチ取った、え、あ、上がった上がった、そう言ってる間に、またし、あ、でも前に行った、横から全身ほら、あ、全身した、今の全身をもう一回やれば取れるよ、多分、え、でも結構持ち上がるんですね、うん、持ち上がるね、うん、バランスでも点で、うん、そう、大石さんの景品はバーバリーのハンカチ2万円セット、はい、言霊マンボウ高春サイン入り日刊セット、そして初回指針降臨の DVD レア版と、
初回ってあれですよね、満足度90。初回何初回って何初回じゃない、初回初回なんか何初回初夏を感じましたよ夏夏感じました夏風や夏を感じましたよ初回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 のレア版なんか初夏、はい、初夏の風初夏の風を感じました、ね、夏風やもうねレアレアレアらしいです第1回がすごい評判良かったからね、うん、その後に続いてったわけですから、うんうんうん、あ、参った参った前に出てきてるほら第1回って私の番まだなの、いやそうそう次じゃない、そうそうそろそろもう初回ってもうどっちか初回初回だ、もう分かんなくなってきた、ね、初回初回って誰でしたっけ、大井さんと石橋さん、え違う、え村上じゃん、え誰だっけ、いや石橋さんいました、石橋さんがほらシャンポンで一発もしましたもん、リャンマンと郷さんと太郎さんとかでしたっけ、全然覚えてない、あね、タツヤじゃない全然覚えてない、あそうっぽい、バッシー、タツヤ、あのねプロ協会が、プロ協会が鈴木なのは分かるそれ大体そうじゃないですか、あ違う、あそうか、太郎さんじゃなくてタツヤさんだ、そうだそうだね、そろそろ私な気がする、トレバの順番来る気がする、うー楽しみだな、楽しみだな、やりたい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 な、順番そろそろかい、次かこれかこの次ぐらいじゃないですか、うん、あ、4000って言っていいとかいる、え、4000来ました、やったー、ありがとうございます、おいさんの経費も投入さ、おいさんの自腹、結局全員自腹、いいよ、みんな目指してないのか、5万個目は目指してないのか、お前らの本気こんなものなのか、一晩共にしたくないのか、そうだそうだ、例えば男の人が通ってもおいさんは、あ、行く、あ、欲しい、でもこれだいぶ皆さんこっち掴んできたんじゃないですか、あの景品何の中身が読めねえな、これをこっから持ち上げたらもうだいぶいけますよね、高原と同じタイミングで予約したが今できた、これなんかいいタイミングでバトンが来そうな気がする、うん、あ確かにみんなが前の方に出してくれたこのタイミングで、うんうん、クレジット出るか出るか、クレジットいっちゃいますか、いっちゃいますか、順番来るか、はいクレジット、はい来い、はい、まだ来ない、まだ来ないそろそろかな、時間差がね、時間差があるからね、うん、そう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 、あれでも、でもこの際大井さんがトレバに入る、大井さんあそこから顔出してたら面白いですやっほーってやっほあれ出ないな、うん、来る来ない、出てこない、きっと来ないの、わかんない、予約中だからね、大丈夫だと思うんだけど、予約中になってますもんね、来ないなのかな、きっと、あ、歌っちゃダメ、私も歌いそうになって、あ、歌っちゃダメなんだよ、危ない、ああ、あー、なんだ、ベテラン集合、触ってない、触ってないです、本当に触ってないです、今だって、触ったら大変だと思って触ってなかったです、もうダメだな、なんという悲しみ、私引き弱すぎません、次みたいなタイミングで更新をしてくださいということで、とりあえずとりあえず更新をして、ぴょこぴょこ、プリ予約になっちゃった、プリ予約くー、引き弱い、引き弱い、急にメンテナンスになっちゃった、それともなんかあれですかね、こちらのパソコンの問題とか、このパソコンってさ、ここで符号したら、うん、あ、こっち、これを押して、F5 にして、もう使わないでですね、マウス使わないで、プレ今、大井さんがまた全力プレイ予約してくださいますはい、引き弱すぎ、ワロタワロチワロチワロチ、徹底するんで、ちょっと徹底するんでありがとうございます、大井さん、こういうのもうやりだしたら止まんない、頼りになる方なんで、やばい、ちょうどワンプレイ待ちだね、予約自重しなくていいよ別に、うん、あ全然気にしないでください、もう皆さんのために、むしろ自分の景品なんでね、これは、うん、僕らのものを僕ら取ってもしょうがないから、いいのいいの、あのプレイ風景を一回見したいだけで、うん、別にそうですそうです、もうむしろ結構前にどんどんのめり出てきてる様がね、面白いですね、うん、なんならここワイワイしとくだけでもね、うん、全然順番回ってこない、ごめんなさいね、うん、生放送中だからね、うん、混んじゃってるからさ、ただ3日間ね、そう、無料で、3日間無料だから、うん、いや嬉しい、あ、この人なんか面白い場所に、違う、あのこれ操作が難しいんよ、うん、あのボタンを押してもブーって行っちゃったり、なるほど、うん、
これ難しいから僕も最初一番最初やった時に長押しができなくて、これ押し、よし、左のマウスの左側をクリックするとブーって押しっぱなしでずーって動いて、でもう一度押しっぱなしでブーって前に進むっていう2段階慣れれば簡単。あ、予約5回ぐらいできれば、連続で5回ぐらいできれば、あ、予約出た、あ、もうなんかもうなんだよ今おこおこなんだよ今のおこおこ今できたろ一瞬プンプンダメだよおじさんプンプン見てもらえない。何そのノリ、どうしたの、どうしたの、何そのノリ、何そのノリ。あ、俺じゃねえよ、ミオンヌ手振ってあったの。あ、私知らなかったですか。みんな振ろう、みんな振ろう、うん、てかミオンヌ B 型だったんだね。ちょっと今 A 型っぽい。あ、本当ですか。うん、A 型っぽい。大井さんはなんか B 型かなと思います。予約中になったよ。あ、あ、あやっぱりなんでボンなんのこれ。やっぱ込みすぎてちょいちょい弾き出されてしまうんですね。そうなの、多分。そんなことあんの。いや、嬉しい悲鳴ですよ、本当にありがとうございます。たくさんの方に見ていただいてるんですね。予約中になったのにね、今。うん、でもそれだけみんなこのタイミング狙って。でも予約いっぱいできません。なんだよ、二度予約できませんってことじゃないですか。今予約中になってるよね。そうですね。あ、もう、あ、じゃあ入って入れたんじゃないですか。予約中なのかな。ちょっと手永遠にクレジットこないやつ、うん、これできてんの。予約できてるんじゃないですか。できてると思う。みんなみんな教えて。あの、今画面出てますよね。今こっち止まっちゃってる。でもさっきでも予約申し込みみたいなのから予約中になってるんで、できてるんじゃないですか。止まってる。いろいろと止まってる。え、ちなみになんですけど、大井さん今までで一番ハマったゲームって何ですか。ちょっとゲーム、うん、どういうこと。何でもいい。何でもいいです。いや、桃鉄とかハマったけど、一番やったのはファイナルファンタジー7かな。あれ7ってクラウドのやつですか。クラウドのやつ。僕、あの雑誌に載ったぐらい。え、見てないと思う。全員究極召喚持ってる。できてない。マジ？できてない。え、これできてないんですか。どうでしょうかね。ちょっと待って。できてる説。あ、できてる説。できてる説。できてる気がします。もうちょっと待ちましょう。そう、ナイトブラウン、そう。私 FF7 はそうですね。あれ、待てやね。あ、持った持った持った。持った。あ、持った。あ。後ろに行っちゃった。惜しい惜しい。今一瞬前に行ったよ。ランシャン点戻し。ランシャン、ランシャン点戻し。一歩交代。大井さんと一緒じゃないですか。大井さんと一緒。3DS に桃鉄あるよ。桃鉄20周年ってやつ出てたよ。俺買ったもん、この前。え、本当ですか。3DS とかやるんですか。え、やりますけどね。普通にやりますよ。ねえ。桃鉄。ミオのゲームは桃鉄に関してね、忌まわしき思い出が。なんで、どんな思い出。召喚に1分かかる。そうモノマネ使えばいいのに全部に渡したくてさなんだよこれよ。大丈夫かこれ。みんな後ろ行っちゃってると誰かさ、撮る、せめて生放送で僕らできなくてもいいけど、せめて撮るとこ見たかったな佐久間に勝てるって CPU のこと言ってんの。あ、佐久間さん出てきますよね。佐久間のカウンティング並みてもらって、お前全員のカード覚えてるからね。すごい。え、本当ですか。当たり前じゃん。あ、どの物件を誰が持ってるとかも全部記憶する。ああ、こお、だから競技桃鉄だからね、言っとくけど。なんですぐ競技になっちゃう。藤中とうちの副代表とマジで3ヶ月ぐらい、3ヶ月で90日ぐらいあるじゃん。そのうち70日ぐらい桃鉄やってたから、発売日はね。半導性じゃないですかそれ。いや、もう本当に全てのカードを記憶するから。私毎週日曜日に家族桃鉄やってたんですよ。お父さんとちゃんとカウンティングしてる。誰が誰の物件持ってるとか知ってる。その発想がなかったですお前農林、お前農林抑えたな、あそこの5000万全部覚えた。妨害カードを使わないようにしようって言ったお兄ちゃんが、私はそれを守って使わなかったのに、お兄ちゃん私に対して使ってきたんですよもう人間不信、大泣きして怒って、ぬるい勝負とかでやってる。もうやらないって言って、小学生の私もう大泣き泣きしてやめました。そういうぬるい勝負やってない。マジで私桃鉄人とやると嫌われる系でした。あの目的が
目的がゴールをすることじゃなくて、キングボンビーをなすりつけることあ、それはでも、いやいや、ゴールとゴールの相手と相手の中間点にいて、ボンビーが来ないようにするのは一つの手で当たり前の戦略で。いや、私違うんですよ。ゴールから離れてでもなすりつけに行こうとするっていう。俺、桃鉄に関しては黒いデジタルだからね。やばい。石橋さんじゃないですか、それ。どうだったの？タガル予約中できてる。予約中、ちょっともしかしたら放送中にできるかもしれません。できるかもしれないです。ガチだよ、ガチ。確かに今大人になったら今の方ができるかもしれない。頑張れ。あ、これいいポジションですか。ちょっと横から見てみ、ね、る。頑張れ。あ、前にちょっと。やっぱあの丸いってのがいいですよね。このハラハラ感があって。ね、これ桃鉄っていうのは配信できないんだよね。有名なゲームっていうのはそのやっぱり許可とかいるから、それを使って営業目的とか、ね、有料チャンネルとかでやるのはできないんだよね。ボードゲームぐらいだったら多分。そうだから 鈴宮さんの。なんかゲーム配信みたいなのもやってるけど、ああいうのもやっぱり無料配信の、うん、完全フリーのソフトじゃないと、うん、あのできないんだよね。本当だったらさ、僕 あのスーパープレイみたいな格闘ゲームでも見せたいんだけど、ね、じゃあそれだったら私もやりたいゲームいっぱいありますよ。ときめきメモリアルとかやった。ときめきメモリアルは本当中学生ぐらいの時に友達家に泊めてずっとやってました。ずっとやってた。週末友達とずっとやってた。好きな落としたい子がいても別の子の次元爆弾が大きくならないように頑張るみたいな。そうそうそう。あ、めんどくさいけど一回一緒に帰ろっかなみたいな。そうそうそう。私ね、鏡ミラさん推しだから。それはさすがにおちゃんそこまで知らないですよね。ときめもちゃんは知ってるんですか。今知ってそうな知ってそうな感じでしたね。ときめもちゃん知らないわけないじゃん。なんでですか。いや、じゃあなんでそれやったのに今の大井さんみたいになっちゃったんですか。全然ときめきメモリアルの教訓が生かされてないじゃないですか。王道だから。でも最近のときめもすごいんですよ。もうちゃんとお金稼いだり女の子の好みに深わせてやったりとか。ああ知ってる知ってる知ってる。すごいすごいね、細かいところまでやってて、うん、その友達との恋愛関係、友達の好きな人のことを好きになっちゃったのか。許可もらえないんだよ。これ惜しいな、うん、もうちょっとな、いけそうだったんだよな、予約中でな。そうですね。順番が来ました。なんかクレジットとかついてねえか、大丈夫か。プッとついて僕たちが気づかずに、あ、瞬間で消えちゃうとか、パパッみたいな、過ぎてるとかないよね。ちょっと一瞬しか出てないみたいな。でも出たら絶対視聴者の方、コメントの人がね、コメントで多分気づいてくださって。そうなんだよな、企業でやってると許可取れないよな。あれなんだよな、しなとか素人とかさ、個人配信とかでやってるとさ、なんかそこまでは文句言ってこないとかあるけど、画面ボスが人狼を通して、私は何か触ったあれじゃないですか。人狼を通してゲーム関係の人と仲良くなって、どうにか個人的に、あれだ、それは無理だよ。持ってきてもらうしかないじゃん。一つのチャンネルでやりだしたらキリがないから。あれ、これこれいい場所なんじゃないですか。ちょっと奥すぎ、ちょっと奥すぎだね。あ、難しいですな。じゃーん、そっか、トヨピーさんにちょっと抱かれてきて。え、ミオヌン抱かれるの。トヨピーさんね、トヨピーさんね。何の話。これ何時何分なの今。今9時40なんちゃら分です。もうあと20分で終わっちゃうよ。ぼちぼち、うん、トーク番組になっちゃったね。トーク番組。まあでもいいよ。前半麻雀放送からの、うん、おマンザラでもない。マンザラ、タカールに力なんかないよ。景品補充って、景品取ってくんないと補充できないよ。あれ取ってよ、みんなで。もう僕らは入れないから、はい、しかも DVD セットですからね、これね、すごいですよ。3つ目が多分あれじゃないですか。あ、大井さんの DVD だ。僕いるよ、そこに。大井さん、DVD さっき2が取れたって書いてたんで、3つ目はあれじゃないですか、あの団体対抗戦の、ほら、イケメン代表みたいなやつで出たやつ。あ、そうなの、わかんないけど、うん、多分、だってあれ、あれ違います。3番目、3番、あれは獅神か。あれは獅神ですか。あれは太郎と英二と、あー、本当だ、ずんたんのやつだ。あれでした。イケメンは左だ、一番左。あー、なるほど、うん。僕あれでしょ、全日本イケメン決定戦で優勝したやつでしょ。今年度はそれを名乗っても大丈夫。そうなんだよね、俺ね、僕ね、何笑ってんの。いや、すごい勢いであの時、大人げないって抱えてた。違う違う違う、代表を出してくるのかみたいな。全ての団体のね、誰が日本一ね、ねイケメン男子かを決める大会なわけですよ、はい、あれは、はい、ね、そこで僕は代表選手としてね、はい、はい、あれ、大井さんと矢島徹さんと、あとどなた出てたんでしょう。河野直哉と、あー、はい、はい、あと三上。ま、メンテナンス、メンテナンス、わお、これもやっぱり自分たちの番になったらなっちゃってるというか。かわいいメンテナンスちゃんが出ました。メンテナンス、かわいい。メンテナンス、メンテナンス中
だよ待ってねみたいな。メンテナンスちゃん、ほら予約になってるからあ、でも予約、あ、でも予約3になってるから多分このダメだ、プレイ自体かわいいけど、かわいいけどメンテナンスかわいいとかじゃなくて終わった終わった終わった、めこったじゃあミオのリアル、リアルクレーンゲームやる、うん、リアルクレーンゲームあ、今入れ替えてんのか景品あ、そういうこともしや景品入れ替え、もしやもしやもしや、でもとりあえず予約は消えちゃってるけど、ちょっと待って、これはもしかしたら景品入れ替えてさっと来るかもしんないから、いくぜ、その瞬間のプレイ予約なら一番手取れるかもしんねえから、はい、ああ何 RM ガチ違うから、あれはガチです。教会の時みんなエリーグだった、竹谷と小川と矢島徹はみんなエリーグだった、うちだけがずれるわけじゃないでイエス、もう F5 連打しちゃうからね、みんなちょっと画面ごめんね、画面おじさんもうこういうのは熱くなっちゃうぜですね、うん、じゃあ私はそこで後ろでリアル、リアルクレーンゲームやってます。 PC の性能を下がる信用してないからさ、ミオの前と横から言って今ちょうど消えました、ちょうど消えました、ちょうど消えました画面が、みんな好き勝手やる人たち、みんな好き勝手ウィーン、俺映っちゃってんじゃん、俺もガチから映っちゃってんじゃん、今外れた、外れたバージョンやろうと思ったら、これじゃさ画面、ゲームの画面見れねえんだよ本当だ、大井さんメンテナンス中みたいな、大井さん、大井さんメンテナンス中、大井さんメンテナンス、メンテナンスボーイ、メンテナンスボーイ来たルリハラ、ルリハラ、ルリハラっていいですね、みんなルリハラされたいんじゃないですか、これ思いますよ私すぐ女の子にルリハラで、今日もあの池袋、マッチョの池袋店でコッタナちゃんの黒いストッキングっていいねとか言いながら、私が2番目だったんじゃないんですか、コッタナは3番目だよ、あ、よかった、私の方が2番目でしたやりました、でもそれ同じ団体の夏目ちーちゃんにも全く同じこと言われる、うん、みんなに、みんなに君が2番目だよって言って、ね、私の答えしてくださいって言われてで、いやそう、なんかもう好きって言われるより好きって言いたいんだよねみたいなこと言ってなんかすごい悪い女に引っかかった気分です2番目だったらいいよみたいな、あ、みんなに2番目って言ってるやつ、いや、おじさん愛すのと愛される側だったらどっちがいいですか、あ、おじさんでも追いかけそうなイメージがあります、追いかけたことねえよアイドル、アイドル論、いや、アイドル論、アイドル論としてはやっぱり追いかける側じゃないとダメなんじゃないですか、なんかアイドルとか好きな人は、なるほどね、なんか自分のものになっちゃったら飽きちゃう人とかいるじゃないですか、うん、それ一生恋はできないですね、そうだね、あ、だからもしかして、だからもしかしてだからなんだ、あ、だからそうなんだじゃない言っといて、あ、言っちゃったみたいな、それあれヤフーの検索とかのそれってもしかしてみたいなもしかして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 43歳独身みたいなそうだねそういうとこはダメなんだな、そういうとこはダメなのかもしれないな、おじさん今日リアルクレーンゲームのやつ技持って帰っていいですから、うん、今後のために、今後のためにそういうことやってみたらきついですよ、うん、なんか高原ってアイドルと結婚したんですよ、なんか4月1日に4月1日限定で結婚してましたから、流されたらしいね、まさかの公式ツイッターでおふざけ入りましたからね、あーそっかそっかそっかうちのあれか事務局が最近の推しとか何ですか、おじさんでも結婚願望あるんですか、確かに分からん、あーそうなんですね、うん、ミオネは結婚願望ある、ミオネまだ20歳だから分からない、じゃあ25までに結婚したいな、じゃあ 私22歳最近の悩みはたまに白髪が出ることです、そしたらでも大井さんも25って言っていいんですか、分けちゃいいってもんじゃないからね、あ、そっか、そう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 、適齢期、そうそうそう、うん、難しいなトラブっちゃってるね今な、きっとな、でも実際大井さんってかなり若く見えますよねそう、うん、かなりどんなにあれでも5個もっとですね、最低でも5個、結構いったら10個ぐらい若く見えます、なるほど、うん、そうね、ね、見えますよね、言われません、うん、だってメイクさんとかにはよく褒められるよ、お肌綺麗ですよね、お肌なんかやってるんですか、
言わなきゃダメこれ内緒に、やってるけど内緒にそれはやってるよそれはやってるよってそりゃそうだよさすが美意識高い、うん、だって美容室とかも大井さんの言ってるとこすごい高いんですよ言わなくていい最近は言ってないよ最近は別にそんなに高いとこアイドル好きの次にバラすネタがもう決まったんじゃないですか、うん、そのうちこれを公開できるようになったらもっと怖いものなくなる了解了解美容室ルルルンって何何お肌結構や美容液みたいな結構、うん、じゃあきっといいやつ使ってるんでしょう、ね、いいやつでもないっすよ別にあの今結構さアオールインのあるじゃん、うん、ヤルロン酸って何何何何 私はだってコンビニコスメですよ1本1000円ぐらいのマジで本当本当です本当やってる本当にだから多分大井さんの方がよ美意識が化粧水とか乳液とか全部1個になってるって、うん、最近 あるじゃんわかります。私もめんどくさがってそれをやってたら、うん、お母さんがガチな化粧水とあの乳液持ってきました。いいな。そろそろこういう時じゃん。私そろそろドムホルンリンクルの早いな。あれいくつからのあれで10分ぐらいかかってしまうので22時まで待ってみてダメだったら画面変わったでもよくよくあちょっと残念ですが これで上でいきますよ。あここになっちゃった、うん、なんか画面は復旧しましたね。あ、なんか商品景品増えてますよ。ほら、やっぱり入れてくれてた。ワイプがでかすぎ。ちょっとね、ちょっと上ワイプがでかい。あのほら増えてる。ほら増えてる。やっぱりメンテナンスは入れてくれてたんですね。4つになってる。DVD セットができてる。ね、多分あの猫ちゃんがあのスパナを使って入れてくれてたんですよ、ね、あ、かわいい。うんしょ、うんしょスパナでスパナでガビッて言うんですね。強行手段で入れてますね。うん、やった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 。いやでもこれ結構3日間で30回だった。本当に、うん、今日の夜とかやりたい。あ、サービス一覧、アナと雪の女王とかありますよ。マジで？ね、左にも出てる。私気づいてなかった。後ろの貼り紙も変わってるらしいですよ。え、嘘？ただいま DVD シリーズっていうところなので。あー、ほんとだ。さっき、なんか、なんかゲームコインみたいな。はいはいはい。ちょっと見て。すごい。猫ちゃん頑張ってた。うん。あ、スパナじゃないってあれ、スパムだ。え？スパム？スパナってなんだっけ？おじさん、スパナって何ですか？え、なんで話してるの？スパナってどういう道具ですか？スパナって、あのネジ回すやつ。そう、あ、じゃあやっぱあれ、こうスパムって何？開閉式のやつ。シュートチッチあれ、よくなかったな。僕より早いのがいるんだな。スパナはそうじゃないですか。もう大井さんの技が放送でスパム食べるやつですよね。スパムって沖縄のあのハウンディなんです。あ、え、ニコ取り？取れるわけねえじゃん。ニコ取りしたらすごくないです。でもそういう技ありましたね。大井さんやったことありますね。あ、引っ掛けるやつはあるけど。すごい。あの紐に引っ掛けるとかね。あとちっちゃいぬいぐるみバージョンだと2つ3ついっぺんに押し出すやつはある、うん、技はあるけど。あ、すごい。ほら、左のサービス線ドラゴンボールとかやっぱりありますよ。リッツとかありますよ。押したろ、いったろ。あ、予約いけた。イエーイ。3度目の正直、3度目の正直。これでダメやら諦めてくれ。あと7分。ありがとうございます。制限時間7分で。あ、でも別に延長してもいいそうなんで、時間は全然、うん、この ID を優先してやってくれないのねって。確かにガチすぎる。あ、でも今度予約数増えてますよ。6になってるから、もしかして予約数も増えたんですか。6あれ、6って何？6って何？6。え、1から10まで言って、マジで。あ、確かに。え、1、10。あ、1か10、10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 0、
ない、うん、もうそっからですか。 1?1、2、でも1、2、3っていう時は1かもしれないね。なんか1、2、いちごといちごみたいなもんだ。いちごミルクの時はいちごって言うんだよね。うん、でも氷いちごだといちごになるんだよね。あれ不思議だよね。何なんだろう。氷いちご。いちごミルク。氷いちごだ。氷。でしょ。氷いちごでしょ。でもいちごミルクでしょ。はい。いちごミルク。おお。いちごミルク。いちご。いちご。氷いちご。いちごミルク。おじさんの目の付けどころ。あれ何なんだね。シャープ。面白い。目の付けどころが。シャープ。目の付けどころ面白い。いやちっちゃい頃からそういうことばっか考えてきたんだよね。え、じゃあじゃあ。あでも。待って忘れた。あ、目ってひらがなの目ってあるじゃないですか、はい、あれに1本足すとあになるんですよ。これすごくないですか。ほんとだー。すごいですよね。すごい。
れるとアになるんですよ。でも今の話との関連性は全然わかんない。じゃあこの顔、この顔、まあいいや、もう今日目の俺なんでここにいるんだろうって顔してますし、この子たちみたいな。いや、目のつけどころ的に、安全の目のつけどころの話ですよ。ひらがな、目は女なのかな、じゃあ、うん、あの、もともと漢字がひらがなになってるんで、日本音字、うん、そういうこと、安全の案、あ、さあ来い、すごい順番、あと3人、4人ぐらいで来てくれ、頼む、来てくれ。結論は急に18人、あ、50何人、なんだろう、来てくれ、お願いだ、頼む。コメントはいつの間にか5000を超えている。ありがとうございます。よくわかんないんだよね、これ5000なのか、こっちの4000くらいなのか、よくわかんない。 NG とかあるかもしれないから。あ、そっかそっか、うん、なんか今コメント欄をスライドして数見てたんですけど、うん、多分僕の悪口を NG にしてるのかな。1000人ぐらいいるんじゃない。でも確かに、あの、業務的なコメントも入っちゃいますもんね、これだと。そうだね、そっかそっか、純粋なコメントは4221ってことなんですね。わかんない、すみません、ありがとうございます。この音楽がだいぶなんか、うん、NG 設定、耳から離れなくなってきた。ミオの踊って、パラパラ踊って。パラパラ踊ったことない。ぽいぽい、でもそんな感じっぽい。全然違う。でもノリでできるかあるかな、ほんとに。おいさんってダンスとかやったことあるんですか。盆踊りかなって言われちゃって。盆踊り、腹踊り。パラパラだよ。盆踊りどんなんだっけ。盆踊りは踊ってもらっちゃう。あ、そうだ、そんな。あ、よいよいのよいよい。違う。これでも北海道と関東で違う気がします。確かに。こうじゃないですか。私何曲か踊れるのありますよ。志村けんじゃない。本当だ、これ志村けんだ。本当だ、おじさん賢い。本当だ、志村けんだ。変なおじさんじゃん。本当だ、賢い。お腹痛い。ダメだね、ミオのうちら二人だったら全然前に座れる。すごいとかわけがない。ツッコミがいない。本当だ。そうだった、ツッコミ不在だった。ヤフーだ。おじさん大事ですね。今日突っ込んでるんだ。さすがです。あ、変なところで止まっちゃったな。止まりましたね。うん、5回10回やらせてくれれば10回目に相当慣れるんだけどね。そうですね、うん、でもボールが増えた分だけね、多分難易度は、うんうん、でも落としてる人いるんですもんね。皆さんどうやって落としたんでしょうね。まだ落とす瞬間を私ら見てないので、多分2個しかなかったら一番最初のセットが4個だったのかもしれないな、うん、あれで落としたかもしれないな、すでに、うん、すごい、ちゃんとひらがなの語源を教えてくれる人がいる。どうなんて書いてるんですか。 あっちなの、うん、そうなの。あ、そうなんですかね。か安全の赤と思って、私もそっちかと思ってました。あ、すごい、ごめんなさい。そろそろ順番基礎つってるよ。めっちゃ上の方だった。そろそろ順番基礎運営がいってるよ。本当ですか。この貴重な1回は私さんに託すんだよ。うん、なんか緊張。あ、あ、クリスト、クリスト、待って待って待って、ついにクレジットの時が。あ、今押してますよね。あ、これ押した、そう、押しっぱだよ。押しっぱ動いてる。あ、あ、もう話していいのかな、この時間かも。すげー中途半端。これ難しいですね。すげー中途半端。ちょっと待って、でもとりあえずこれを狙えばいいんでしょ。あ、じゃあこのスピードを全滅。アダッチング、これはひどい。スピードを持って押してる時にもう動いてる体で考えないとダメってことですね。2、3秒、あのね、これね、僕らはラグがひどい、ラグがひどい。これ今アダッチ同情する。皆さんそういうこと、皆さんだからアダッチ関数の基本を動かさないで、もうここに OK です、 OK です。だって1回ずつしかできないんですよね。見せ場なし。いや、見せ場でしたよ、今のは。今のはあの見せ場でした。そうなんだ。でもカーソル基本動かさない。やっぱね、ラグが難しい。ラグっていうよりも、もうこういうもの、みんなからもうこういう視点なので。予約中。あ、ダメだ、ダメだ。本当だ。
むしろこういうものっていうのがね、みんなにまだやってないと私の人生こういう感じでも。じゃあラグがひどいんじゃないんだよ。これは皆さんの、じゃあ皆さんの PC だとそんなに、そんなにそんなにラグはしないの。僕らは、僕らこれとあの大画面での放送画面を見ながらやってるから、そういうのもあるから時間差が余計です。みんなちょっと一回試してみて、それもそれで面白いから、うん、試してみて。大井さんがでも向こうで、あの別のパソコンから一回やってたじゃないですか。全然あれはこんなラグじゃなかったですか。こんなんじゃない。いや今あの放送画面見ながらやってるんですよね、実際のパソコン。うん、そういうこと。今大体分かったんで、あのぐらい来るんだなっていうのが分かったんで、その手前止めるっていうのが分かった。さすがです。いや本当私の人生こんな感じですよ。でももう結構ね分かっちゃったんだけど、取れるかは知らないけどタイミングは合うと思うんだよ。でも僕が取ってもしょうがないっていうジレンマ。もう10時になっちゃったの？パソコンの画面は放送画面でないので、ね、多分これでやってるのはあのリアルに、そうなんですよ、リアルタイムなのでリアルラグ、あのリアルラグ、そう、みんな多分これぐらいのラグのある中今やってるってことです、ね、本当に？あの口の動きとこれが一緒なので今画面が。22時になっちゃいました。じゃあ終わりだね。なんと、じゃあ今回のこのトレバの臨場感、皆様を伝わりましたでしょうか？でも皆さんのコメントのおかげでね、みんなの景品も、はい、そうなんです、はい、入ってますんで、今は DVD が入って、多分この後順次はどんどん入っていくと思います、うん、そうそう、僕らにとってもしょうがない、皆さんにとっていただきたいんでね、はい、うん、そうなんです、うん、というわけでこのハンゲーム麻雀4とトレバというゲームですね、ぜひこの機会にまたやってみてください、はい、お願いします。というわけで大井さん今日どうでしたか？ちょっと麻雀でトップ取れたんで、確かに、あとこのトレバは家帰ってやろうかなと。あ、ありがとうございます。3日間30回できますからやってください。みやぬんは、はい、私もトップ取れたんで私だけ、僕ら団体チャンピオンなんでねね、完全にただのラッキーで団体チャンピオンなんで、そうですけど確かに、はい、楽しかったです。これちょっと皆さんもね、この後もまだ盛り上がると思うので、みんなが寝静まった頃を、はい、見計らって人が少ない頃に狙うといいかもしれない。今取ればこの後もねあの3日間無料でね、はい、開放されてるんでね、うん、はい、ちょっといろいろ途中バタバタしてしまって申し訳ありませんでした、うん、でもすごい私たちはすごい楽しかったです、うん、ね、楽しい2時間でした、はい、というわけでまたこの後も引き続き漫才フォート取ればぜひやってみてください。それでは皆さん長い間ご視聴ありがとうございました。このスリアロコラボ台は景品がなくなるまで無料で開放されますので、皆さんぜひチャレンジしてみてください。はい、はい、どうもありがとうございました。僕らのもあるんでね、撮ってください。ありがとうございました。またね。